わ、多分一日中くしゃみすることになるな。お母さん、今日の夜って家いる？あ、仕事の打ち合わせがあるの。大丈夫？大丈夫。じゃあまあ、学校行ってくる。今日新しい人が引っ越してくるみたいだから、挨拶してね。わかった。おはよう。おはよう、カンタ。トップついね。ありがとう。嘘つくなよ。本当はいいと思ってないだろ。ごめん、おじいさんの家から持ってきたのかと思っちゃった。ちっかよ。みんなおはよう。今日から新しい生徒がこのクラスに入ります。カンコです。最近引っ越してきました。よーし、カンコはカンタの隣の席に座ってくれ。俺はじめまして。そういうの大丈夫？花粉なの？いや、ただのアレルギー。今日の授業はここまで。カンコに学校案内してくれないか？はい、わかりました。じゃあ行こっか。ほんと最悪。くしゃみするのやめてくれない？貸して。